なんか出るな飯食いに行くな物食うなって言われてくる外から外食って飯食いに行くってどういうことだっていう話になってくるんでなんか出るのでしょ出るな飯食うなって言われてるところにお昼休みなんで。私は1時間2時間かかってますけど、今0.30っておっしゃったので、私寝てる部屋は0.9。ものすごい録画になってるよね。これ後で引き付けるわね。すごい数になりました。プツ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 きました。安心感チェック。この熱環境の問題。じゃあもう8 32にカットって。いやこれだから言って多分ホテルだから大量に行くと切れるんだよ。遮断されちゃう。うん。もう悔しいんだって。じゃあ行きますか。コンビニ。マスクして。サラダと牛乳買ってきて飲む。